皆さんおはようございます。10月20日朝5時50分でございます。今日はですね、もう完全に雨装備ということでもお分かりいただけるかと思いますが、降ってます。雨降りでございます。非常に強い雨と風でありまして、テブリ島周辺このように大荒れとなっております。昨日はフェリーが出ませんでしたが、今日もちょっと期待薄です。フェリーが出るということはおそらくないでしょう。実は私の愛妻がですね、週末島に、来てくれるわけですが、まあそれもですねどうかなとちょっと心配しておったのですが、どうやら彼女は行いがとてもいいので、金曜日土曜日にはものすごい天気が回復してベタなぎになるそうです。嬉しいですね。でも今日はこんな天候ですので、とてもさすがに飛ばされます、ジョギングできませんので、ちょっとそこまで、歩いてですね皆さんに様子見てもらいたいなと思います。いやしかし昨日今日本当に天気が激しく荒れてるんですよね。日本のこの選挙ですね、ほらテブリ島にもあえて選挙ポスター貼ってあります。これだけ遠ければ問題ないでしょう。まだ一つしかね、貼られていません。ここは北海道何区だったっけ何区か忘れてる、留萌地域ですので、もともとは私苫小牧ですので9区なんですけどね、ここは留萌地域と、今貼ってあるポスターはまだ一つきりでした。まあ私ね、この今どこに投票するかはもうすでに決めてますので、不在者投票して不在者というかですね、今は期日前投票ですねしていきたいなと思ってます。というのも、月末にですねちょっと組合の寄り合いがありましてね、会議をしたいから。おうあの廃屋が壊れそうです。今風でバタバタってあそこのトイレの部分の屋根がぶっ飛びそうになってます。今私全く何の力も入れずに後ろからの風に煽られて歩っています。何まで話したんだ、どこまで話したんだっけな。とにかく皆さん、今度の選挙は重要ですので選挙に行ってそれぞれ投票いたしましょう、そういう話です。はい、大変だ、吹っ飛ばされそうです。普通に道歩いてても実質吹っ飛ばされてます。突風が吹くというとですね、全く、進む意思がなくてもその突風の方向に進みます。体が持ってかれる感じです。これはちょっと危険すぎますね。今日は上に行くのはやめておきます。でも習慣とは恐ろしいもんで、足が勝手にそっちの方向に動くんですよね。まあそれでも我慢して人家のあるところで歩みをとどめておきたいと思います。それ以上言ってこう、実は去年ですね私車に
突風の日に何かが飛んできた物体がぶつかりましてね、車の後ろのガラスが粉々に砕け散るということがありまして、そういうおっかない経験をしております。まあまさかね、歩ってる時にそういうものが飛んでくるっていうことはあまりないと思うんですけど、それでももしあったら危ないので、まあ倒れたりしても誰も見つけてくれませんからね。お家がないと、お宅があるところまでですよね、人が見つけてくれる可能性があるのは。なので、お宅がない、人間のお宅がない世界にこう踏み込んでいくのは今日はやめておきましょう。もしもそこで何かあったりしたら、そのまま倒れたまま次に発見されるのは多分明日です。なので、ああおまわりさんが毎日一周してんのかな、確か。おまわりさんが一周する時刻はだいたいフェリーが来るぐらいの時間ですから、その時刻が10時前後になりますので、そのくらいになってようやく倒れてる私を想像もしたくないですが、おまわりさんが発見するということになるのでしょうから、やはりこの辺でやめておくのが良いかと思われます。海猫団地のところまでにしておきましょう。それ以上行くとさすがに危険だと思われます。おお、まさに風力自転車にでもなった気分です。勝手に体が動いてきます。これ帰る時が大変だな。行きは良いよい、帰りは怖い。うわすごいな、昨日以上に果てしなく白波が続いてます。これは、2日連続結構ですね。2日連続結構するとかなり物資が島にある、そのいろんな物資が不足してくるのでございます。だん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 耐え難い状態になっていくのですが、これはちょっときついですね。はい、これやばいですよ本当に。ここまで荒れてるとこうかえって気持ちがいいですね。ちょっとさすがにあまりここまでのあれは見ることがないので、はい、まあド M ですよね、これを気持ちいいと感じ出したら。すごい速さで雲が流れていってます。風速何メートルあるんだろう、上空は。すごいな、これはもう今日は一日雨降りのようでして、あと昨日と違うのは北風ですね。これ北東の風になってますね。昨日は南側から吹いてたんですけど、北東の風です。なのでこの黒崎海岸ではそこまでの、波を感じることがなく、逆にこうなんて言いましょうか、岩陰に隠れて少しこう打ちつける波が弱めになってますけど、この北東の風ってやつは確かフェリーにとっては良くないらしいので、まあ北風ですよね、いわゆる北風、あんまり良くないらしいので、向きが今日は来れないでしょうね本当に。ここであればその辺のこうくぼんでるところには来ないんですよね、波が向こうからガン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 打ち寄せてますんで。たまたま防波堤代わりになってて、岬がね、で来ないんです。うわー、よく降ったな、水たまりがすごい。
果てしなく続いてますね。うわ、それでは台風中継よろしく、ここでお別れしましょう。よいしょ。いやー、きついですね、これだけ雨が強いと。はい、雨風が強いとですね、それでは皆さん、今日はここでやめておきます。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんの地域の選挙どうなってるでしょうか。まあ、選挙カーがうるさいでしょうが、いろんな主張されていると思いますので、きちんと聞くようにお願いしたいと、そう思います。聞いた上でご判断いただければいいのかなと。あと、もし時間のない方はですね、日本記者クラブで、党首討論というのがありましたので、その大方のダイジェスト版がですね、ネットにいっぱい上がってますので、全ての党首の声を聞いてもらいながら、見比べてもらったらいいのかなというふうに思っています。ぜひともこういう時こそですね、 YouTube 活用していただけたらいいのかなと思います。ものすごく多くの人がね、上げてらっしゃいますので、ぜひご覧ください。ただですね、まあ、気をつけていただきたいのは、まあ、公式の方がいいでしょう。切り抜きってなっちゃうとですね、どうしてもその人の政治的な主張、その切り抜き主の政治的な主張に合わせたものが多くなってしまいますので、まあ、日本記者クラブで言えば全部を流しているノーカット版も出ていますので、そういうのを見るのが一番ベストかと思いますが、それが難しくても全部の党首の話が聞けるものを見ていただけたらいいのかなと。ラジオ代わりにも聞けますので、ぜひぜひご検討ください。それでは皆さん、また次の動画でご参考になってきました。お会いいたしましょう。チョキの岡でした。ありがとうございました。今日は茨のトゲトゲの葉っぱも写しておきましょう。これ痛いんですよ。すごい痛いんです。トゲが足に当たると、靴を履いても刺さってきます。周りでダメな政治のような、そういう葉っぱです。いや、葉っぱさんに失礼ですね。本当、葉っぱは懸命に生きているだけなので、政治には不作為がかなりありますので、葉っぱと一緒にはできません。それでは、ご機嫌よう。改めて。